雨漏り調査および修理工事でお伺いします。どうぞやっててください。で、今足場屋さんと一緒にお伺いしまして、どのように足場を組んだら一番いい工事ができるかということで提案いただいてます。今積算しているところですね。このベランダのすぐ下ですね。で、室内のこの辺に雨漏りしてるんですね。で、目視調査の段階で絞り込んで、この上の方に外壁との取り合い部にですね、問題箇所があるということが分かりました。だからそこにしっかり散水調査して、そことあとその他にも原因箇所がある可能性が高かったので散水調査をすることになりました。で、その後修理工事をいたします。こんな感じですね。